場合か。大きいにってさっき練習したじゃないですか。笑うてる場合か。違うで、こう前の通ったら大きいにでお願いしますね。もう一回サビ前からいきますんで、いいですか皆さん、ご準備いいですか。中に響くように大きいにって響かしてやってくださいね。よろしくお願いしますよ。いいですかね。ほんまかっていうぐらいの目でしか見てないけど、いきますよ。はい、マリノ大きいに始めましてでも、はい、マリノ、おい、久しぶりでもいいね。はい、マリノ大きいに朝から晩まで、マリノ大きいに大きいによ、みんな友達。後ろの方もね、わたやのことちゃうわなって、わたやのこと、わたやって言うわけな、わたやってな、わたやってどうよ、わたやってわかります？あの、わたやご存知の方、わたやっていう言葉知ってるっていう方、わたや知らんの？都会ですね、皆さんね。わたやって言うんですよ、有田よりな方言で、自分のことわたやって言って、わたや、どら一緒にわたえよって自分のことを女性の方はわたえわたえって言うんですけど、もうわたえ知らない若者たちですか皆さんね。若いのなんと僕でも知ってる。次おいやんって歌を歌います。次おいやんって歌を歌いますんで、おいやんはですね、乾杯ってまたガッツポーズ。お兄さん方々ばかりですけども、ここにはおいやんいてませんので、皆さんね、乾杯でおいやん応援してあげてください。それではおばちゃんの次はおいやん聞いてください。よっしゃ、いっぺん飲んじゃろなーっつってな。今日は朝からせからしかって、あっちゃこっちゃでしゃるいて、だいぶこたえと、はよいんで風呂行って、ようぬくもって、畑の居酒屋へテキラも誘って、ついた尻から生中頼んで、ぬくいおしぼりで顔拭いたら、もうあがら大概おいやんや一緒。サビいきますよ。はい、どうもらよ、飲みなよ、飲みよしよ、いちびってもじけて初年入れて、飲もらよ、飲みなよ、飲みよしよ、
oh oh, しゃあない、気やない、気遣えない。はい、乾杯。お上手。ここで乾杯です。リズム感バッチリですね。皆さんやっぱり若いですね。2番もその調子で。おいや、続きますよ。よっしゃ、はたまって、はたまっていこうか。Peace.
お開きとさせていただきたいと思いますわ。長い間、ちびっ子たちももう元気あふれてきて、いろんなバトンタッチしたいと思います。またね、こういう機会になったら、金岡さんの方にお誘いいただいたら、今日は感謝しています。どんどん、この場を盛り上げて、後半もよろしくお願いします。大宮昌司でした。どんどん、お気に入りを。